当に多いところで平野部で10センチ、山沿いで20センチの積雪の恐れがあります。気象台では交通機関などに警戒を呼びかけています。ニュース7、今夜はこれで失礼いたします。1984年から85年にかけてアメリカを旅した作家司馬太郎さんは一冊の本を残しました。アメリカ素描です。アメリカ人が自国のことをザ・ステイツと呼んでいることに関心があった。合衆国という簡略語であると言ってしまえばそれでしまいだが、私の感覚には語感として私の人工的な国家はと言っているようについ響いてしまう。法で作られたる国という響きである。言い換えれば文明という人工で出来上がった国という言葉に違いない。ここで定義を設けておきたい。文明は誰もが参加できる普遍的なもの、合理的なものを指す。例えば青信号で人や車は進み、赤信号で停止する。この取り決めは世界に及ぼしうるし、現に及んでもいる。普遍的という意味で交通信号は文明である。逆に文化とは、日本でいうと婦人が襖を開けるとき両膝をつき両手で開けるようなものである。立って開けてもいいという合理主義はここでは成立しえない。普遍性があって生かすものを生み出すのが文明であるとすれば、今の地球上にはアメリカ以外にそういうものやこと、もしくは思想を生み続ける地域はなさそうである。そう考えて初めてかすかながら出かける気が起こった。こうして始まった司馬さんの旅は、建国にまで遡って人工国家アメリカの姿を鮮やかに浮き彫りにしました。ニューヨーク市立大学教授の鶴見義弘さん、40年近くアメリカ社会に身を置き、専門の経営学の枠を超えて日米のジャーナリズムに歯に衣を着せぬ発言をしてきました。私にしてみれば、日本人に代わって日本の立場をこちらに説明すると。だから日本にいながらも、アメリカにいながらも、日本人として、例えばアメリカ人に対してものすごく厳しいことをずっと言い続けてきたわけです。翻って日本に対しても厳しいことを言うんで、そうするとアメリカ人から見れば僕は日本人の代弁者なんて、もう悔しい、もう日本に帰れっていう話が出て、日本から見れば今度アメリカの、その生まれたアメリカかぶれだっていうわけでね。これはまあ司馬太郎さんなんかとも話し合った時に、彼はその日本にいながら世界観、歴史を見ながら日本外から見る目を持ってられたわけですね。日本にいながら歴史観ということで日本を見て、それでアメリカに一回行ってみて、もう一度それを確かめてみようというお気持ちだったと思うんです。司馬さんがアメリカを旅した1980年代は日米経済摩擦が深刻になった時代です。それから20年近い時が流れ、21世紀を迎えた2001年、同時多発テロがアメリカを襲いました。対テロ戦争、エンロンなど相次ぐ大企業の粉飾決算の発覚、唯一の超大国となったアメリカに世界の目が集まっています。あたかも世界そのものであるかのように、多様な民族が暮らすアメリカ、そのアメリカを束ね突き動かす原動力とは何か。ニューヨーク市立大学教授の鶴見義弘さんとともに、司馬さんの旅の跡をたどりつつ考えます。司馬さんがアメリカを訪れた1980年代、日米関係は経済摩擦に揺れていました。ドル、資本主義、司馬さんの目も経済に向けられました。
当たり前のことを言うようだが、世界の通貨はドルを基準として価値が決められている。アメリカとは何かということを一言で言うなら、このことに尽きるのではないか。私どもは日本の円をドルに変えて街を歩いている。ポケットの中のドル紙幣や硬貨が同時にこの国の国内通貨であることが当たり前のことだのにおかしい。とにかくウォール街に行くことにした。この広からぬ界隈が世界最大の国際金融市場なのである。世界中の金がここへ流れ込み、ここから出ていく。昼間50万人がここで働いている。いわばアメリカの中のアメリカである。アメリカでは銀行が証券会社の要素を持ち、証券会社が銀行の要素を持っているという。また保険会社にとっては客から金を集めるのは当然の業務ながら、それは半分の性格で、あとの半分は投機をやる。3社とも投機をするためにこそウォール街にオフィスを置いているのである。博打でありつつも損をしないシステムを開発しては、それへ金をかけ、金によって金を生む。アメリカは大丈夫だろうかという不安を持った。資本主義というのは物を作ってそれを金にするための制度であるのに、物を次第に作らなくなっているアメリカが金という数理化されたものだけで、将来それだけで儲けていくことになるとどうなるのだろう。滅びるのではないかという不安がつきまとった。司馬さんの不安が的中したような出来事が2001年から2002年にかけて起きました。エンロン、ワールドコムに始まった巨大企業の粉飾決算の発覚です。これらの企業では自社株を持つ経営トップが不当な会計操作を行って株価を吊り上げ、莫大な利益を得ていたのです。これには厳正中立であるべき会計事務所も関与していたため、アメリカ資本主義の信頼性そのものが大きく問われることになりました。鶴見さんが教授を務めるニューヨーク市立大学のビジネススクール経営学大学院です。実践的な教育で将来の経営者を養成するビジネススクールはアメリカで生まれた独自の教育機関です。日本の場合、東大経済学部は当然ながら学問研究の場で実際面の経営学の訓練所とは言いにくい。日本ではアメリカのビジネススクールのように実際のるつぼの中に学生の頭脳と学説を叩き込んで煮上げるような学校はついになかった。エンロン、ワールドコムなど粉飾決算を行った企業のトップの多くはビジネススクールを卒業したエリートです。鶴見さんは授業でこの問題を取り上げました。What comes to my mind is just a lack of regulation of accounting practices that allows for things like this to happen. I mean, if it were regulated, you wouldn't be able to cook books.As easily. Okay. So government rules or quasi-government rules, regulations, and it touches on this fundamental flaws, in my opinion, the U.S. capitalist system. I think that's something is what philosophically wrong with an obsession with quarterly results, because quarterly results don't always give a good picture of the lifetime of a company.Well, you're from Russia, right? Yeah, this kind of bubbles. How was the United States seen? If you compare other developed countries, let's say in Europe and Japan. Right now, Japan is bad shape, so it's a bad shape. Anyway, these kind of scandals which are related to behavior of CEOs, they are not so common. No. Yes, they do happen. And let's say when we see some
examples, let's say, in France or in Germany, most of those people, they kind of emphasized that their culture is close to American culture. This company, I mean, this kind of element of American culture. We've got more money and we've got more opportunity for people to be corrupt, you know. I mean, those are smaller countries with smaller GDPs and smaller scopes, you know. I mean, I think that to compare, you know, to equate one with the other is not fair in a sense, you know. I mean, this is a, also Germany is economy number three. I used to be in Germany twice, so, and I don't see that people are so focused on money, on the system of material values. It's there, it's just not evident to the eye, but just like in Japan, just like in Russia, the amount of scandals and under the table dealings that are going on is the same as in the U.S. We do have investors and our mom and pop shops and people who are investing their life savings into the market. They're not oblivious as to what's going on. Some of them are actually taking the initiative to stay on top of their accounts and be on the phone with their brokers. It's just that our economy and our market is so much more open that this information is more, you know, prevalent. お金が暴走するような形で、特に民主主義の牽制力というのか、社会政治の牽制力が弱まり、政官業の癒着といいますか、これが出てくるとバブルを起こして破裂する。これはもう日米の違いはないわけなんです。破裂した後の処理の仕方が日米の仕方大いに違う。アメリカの場合どうかというと結局閉まったと。前のその資本主義の貪欲さを扇動する抑える仕組みというのが陳腐化してしまって、これでこういう点が足らなかったというところで初めてまたそこで新しいルール作りいろいろやって、でそれでもって資本経済自体は活性化して本格的回復に入っていくというのがアメリカなんで。ロサンゼルスに住む日系三世のマーガレット・ナルミさん、司馬さんの西海岸の旅の案内役を務めました。先生とはロサンゼルス空港をお出迎えしてからずっとお付き合いしたんですけど、もう最初からいろんなご質問されまして、私もいろいろ考えさせられまして、そして先生にはどんなお答えをしたかちょっと今覚えてないんですが、その都度先生とうなずいてくださったんで、これ返事なりましたかと毎回お尋ねしたんですが、面白いとおっしゃっていただきました。まあ、先生は日本ではもう偉大な存在だということは存じ上げておりましたけど、なんかポンポンと言い返すっていうのが先生にとってとても新鮮だったそうでして、いつもニコニコと笑ってらっしゃってたのが大変印象的です。空港から市内に向かった司馬さんは思いがけない光景に出会いました。さらに行き、市街の中心部に近づいた頃、印象が一変した。ソウルの街に紛れ込んだのかと思った。大通りの両側の店舗という店舗の看板にハングル文字が氾濫しているのである。いつからこうなりました？ほんの十数年前からと、私どもを乗せてくれているマーガレット・ナルミが教えてくれた。ロスに住むマーガレットの記憶では、ついこの間までこの韓国街は道路の両側4キロに過ぎなかった。ところが今日車で走ってみてもう60キロになっちゃってる。途方もない国だ。驚かされてしまったのは韓国のパワーについてではない、これをその胃袋に収めて平然としているカリフォルニアという国の活力についてであった。まあ、どこ見てもハングルの文字、しかもそのハングルの文字の下に英語は全くないわけなんですよね。そして先生がおっしゃるには、
ここは本当にアメリカなのみたいな、先生ここはロサンゼルスですけど、ここの韓国の方々はあんまり英語意識されてないようで、看板にはハングルの文字しかない。じゃあ普通の業者とか、まあ、郵便の配達屋さんはお困りにならないのかねと。住所には番地がありますから、それなんとか郵便物は配達されているようですけど、あとは、まあ、地元の韓国の方をお買い物するので、別にその英語の看板いらないんではないかっていう見方もあるらしいんですよと、そう申し上げました。成美さんの説明に司馬さんはしばらく考え込んだといいます。外側から見ればハングルという文化、特殊なものはありふれたもの、普遍性に対する鋭い棘のようにも感じられる。また自己の特殊性、文化についての孤児とも取れるし、さらにはアメリカという広い海の中で懸命にいかだを組んでいるけなげさとも見受けられる。司馬さんが訪れた1984年、5、60万と言われていたアメリカの韓国系住民の数は今では100万を超えます。そうですね、私ロスに住んでいたのは UCLA に教えてた時ですから、もう20年以上の前で、当時ももう韓国人どんどん増えてました。しかし今度来てみて、まあ、5、6年前にも来たんですが、これほど急速にそのコリアタウンが通り入れの前後だけじゃなくて横まで、いわゆる面となってね、エリアとして広がっているというのに驚きましたね、これはね。 When did you come to Los Angeles or to the United States? About 10 years ago. About 10 years ago. As a student first? Yeah, I was high school. And you intend to stay in the United States? Yeah, I will. Why? Why? My parents here, my sister, my family here.All your family? Yeah, and my boyfriend's here. When did you get your citizenship? Years ago. Oh, years ago. Last year. Last year is August, yeah, right. Oh, congratulations. He was born in the United States? Yes. Right. Yeah, he has a citizenship. We got two sons, first son 13 and a half years. 13 and a half years. But he was born in Korea. Yeah, right. Born in Korea. Yeah. 新たな移住者を迎え、韓国系アメリカ人社会の規模が拡大するにつれ、それにふさわしい発言力を持とうという動きが活発になっています。チャールズ・キムさん、韓国系アメリカ人連合の代表です。この組織は英語を話す若い1世と2世によって作られました。アメリカで教育を受けた彼らは、ものの考え方までアメリカ人です。1975年から80年にかけて、たくさんの韓国人がアメリカに来て、韓国系社会、コリアンタウンを作り上げました。しかし私たちはこの国で政治参加も行政参加もしていませんでした。メディアに声を反映させることもできませんでした。韓国系社会、特にコリアンタウンを作り上げたのに代表がいなかったのです。私たちがこの組織を作ったのは何よりも政治に参加するためでした。私たちは韓国系アメリカ人の利益を守りたいのです。もしあなたが7ドルの税金を払うのなら、私たちも7ドル払います。6ドルでも8ドルでもありません。もしあなたが10ドルの恩恵を受けるなら、私たちも10ドルの恩恵を受けたいのです。9ドルでも11ドルでもありません。この国の他の人々と同等に扱ってほしい。それを声に出して言いたいのです。そのためにはリーダーが必要です。ですからリーダーの養成も大切な仕事です。ロサンゼルスのダウンタウンです。現在ロサンゼルスに暮らすメキシコや中南米から来たヒスパニックはおよそ170万人。市の人口の 40% を占め、白人人口と肩を並べつつあります。長い歴史の中で人類はいくつかの大文明を生んだ。文明は多民族地帯に起こりやすい。その大地が食え、かつ政治も一応安定しているからというのが流入者の流入理由だったろう。流入する民族たちは皆
その民族しか持たない特異芸を持っていたのが文明成立の一つの要件である。アメリカの200年史はそれに似ている。ただアメリカというるつぼは苛烈なほど活性的だった。古代の中国が何千年かけてるつぼをたぎらせたのに対し、ここではわずか2世紀で人類史上久しぶりで大文明を作り上げたのである。司馬さんの目は世界有数のカリフォルニアの農業にも向けられました。その司馬さんの目に飛び込んできたのがスプリンクラーでした。マーガレット、あれ水が出てるけど何だと、そして私は運転してましたからね、先生あれスプリンクラーだと思いますけどと。スプリンクラー、スプリンカーは何だと。いやここは砂漠ですからね、水がなければもうこれは砂になっちゃいますよって。その水はどこから引いているんです？遠くの川や湖からと、マーガレットは気のなさそうに言う。遥かな水源地で働いている揚水ポンプも、また送り出しのための電気装置も、彼女にとってはもはや自然の一部のようなものであるに違いない。ここでは大地に人間が乗っているのではなく、エネルギーの上に乗っているのである。見ようによっては現代文明の頼もしい象徴だが、見方を変えれば地球を食うことによって全世界に食料を配れるだけの農業を成立させているという矛盾の光景でもある。司馬さんは愛読していたアメリカ文学を通してもアメリカ文明の姿を探りました。カリフォルニアという土地に来た以上、怒りのブドウを描いたジョン・スタインベックの故郷サリナスに行ってみたかった。私どもが行ったのは日曜日の午後4時ごろだったが、町中に人影というものがなかった。やがて表示板があって、目の前が彼の生家であることを知った。スタインベックは1902年この家で生まれた。すでにそのドイツ系の祖父が多くの農地を持っていて、父はその一部を相続した。母はアイルランド系の小学校教師だった。スタインベックの代表作怒りのブドウ、1930年代のカリフォルニアを舞台にした小説です。周知のようにこの作品の中で大ルミンが発生する。原因はロッキー山脈から東の諸州に大砂嵐が吹き荒れたためで、地主たちは賃金労働者を追い出した。オクラホマ州から25万という巨大なルミンがあふれ、彼らは3000キロも離れたカリフォルニア州を目指すのである。ルミンにとって希望とは、果実の摘み取りのための季節労働者になることである。しかしこの労働市場の競争は数百数千人に一人という激しさだった。労働力は信じがたいほど安くなった。人類の歴史である時期までのアメリカほど労働力が露骨に市場の商品になった国は少ない。カリフォルニアの土地にはすでに地付きの商品がいて、自分たちの既得権を自衛せざるを得なかった。彼らはオクラホマから来たルミンを大きいと別称した。怒りのブドウのジュード一家はその汚え畜生野郎の仲間だった。地元に元からいた商品たちは飛び込んできた大きいに対して残虐になり、団体を作り、棍棒や催涙ガス、小銃で武装した。カリフォルニア州の東部に小説怒りのブドウに登場する労働キャンプが残っていました。1930年代、オクラホマからのルミンのために
連邦政府の手で建てられたものです。近くの町に住むシェルトンさん、かつてルミンの一人としてこのキャンプで暮らしたことがあります。ルミンの家族が住んだ小屋です。シェルトンさん一家が故郷オクラホマを出発したのは1941年、シェルトンさんが7歳の時でした。綿を作っていた父の農業が干ばつで続けられなくなったのです。父と兄と私は1929年製の A 型フォードに2、3枚のマットレスとわずかな服を積んで出発しました。カリフォルニアまで2週間くらいかかりましたか？8週間です。アリゾナのシュリックマンというところでガソリンがなくなったんです。道に迷ったんですか？いいえ、お金がなくなったんです。お金がなくなったんですか？で、どうしたんですか？本当に大変でした。私は7歳、兄は10歳、2人の子供を抱えて、父のポケットには1ドル20セントしかなかったんです。3日目には私たちに食べさせるために父は有金をすべて使い果たしてしまいました。きっと父は食堂の残飯を食べていたんじゃないかと思います。いよいよ窮したその時、父親に仕事が見つかり、一家は再びカリフォルニアに向けて出発しました。乾いた大地の果てに緑の谷が現れた時の感激をシェルトンさんは今も覚えています。この谷を見下ろしたら本当に例えようもなく美しかった。緑一色でブドウ畑があって、果樹園があって、オレンジ園があって、綿も咲いていました。キャンプに入ると円形にテントが並んでいて、そのテントの真ん中に大きな共同浴場がありました。共同浴場にはお湯の出るシャワーや水洗トイレが整っていて素晴らしかった。水洗トイレやお湯の出るシャワーを見たのは初めてでした。オクラホマから来たルミンにとってキャンプの暮らしは快適でしたが、仕事は自分で見つけなければなりません。農場で人手がいるのは収穫の時期だけ。一本のプラムの木に3人の男が群がる競争でした。その上、キャンプの外に出ればオーキーに対する差別が待っていました。子供だったしお金がなかったので町に行くことはめったにありませんでしたが、フォックス劇場にはオーキーと黒人は2階にという看板がありました。それはとても気分の悪いものでした。そんな看板が本当にあったんですか？ええ、それに地元の人たちは私たちが彼らの子供と同じ学校に通うことを喜びませんでした。カリフォルニアでの差別の歴史について司馬さんはこう書いています。もっともそういう大きいより以前に、この州に早くから特別安い商品が来ていた。まず19世紀の中国人だった。その商品の桁外れの安さが白人の商品を安値で抑えつける結果になり憎まれた。その後に来たのが日本人というより安い商品だった。日米戦争が起こるとジャップたちは白人の鬱憤晴らしの対象になった。日系人たちは収容所に入れられ、その農場や事業はただ同然で白人に買い取られた。まことにこの文明は筋肉的で乱暴で単純かつ苛烈である。サンフランシスコ、アメリカの中でも自由な気風にあふれた街です。サンフランシスコを訪ねた司馬さんは同性愛者のコミュニティに目を向けました。市の中心にあるカストロ街、
住民の 75% がゲイやレズビアンという同性愛者の街です。街に入ると一見して空気が違っていた。建物や看板は他と同じなのに、ここが違法の地だという感じがしたのは、行き交う人々が絵も言えず優しい顔をしているせいであった。誰もが膝にゆとりを残して歩いている。そっと靴音を立てないようにしている感じで、どこか雲を踏んでいるようでもある。男が多い。稀に女同士もいる。皆行くべき目的地を持っているようなのに、しかし目的主義的な険しさがない。交通信号で止まっている人たちも実に物柔らかである。この世に存在しているだけが目的であるといった感じで、これ以上は想像だが、不安があるとすれば愛についての不安だけといった表情の人々である。カストロ街を案内するツアーに出会いました。ガイドはこの町に住むレズビアンのヘイリーさん。同性愛者の社会を知ってもらうのがツアーの目的です。皆さんに小さいレインボーフラッグを配りましたね。その大きなものが今上にはためいています。この旗はゲイ社会のシンボルとして真っ先にここサンフランシスコで使われました。虹は自然の現象ですが、希望、平和、嵐の後の静けさ、虹の彼方にある金の壺など、さまざまな意味を持っています。つまり多様なものの調和をこの旗は意味しているんです。まだゲイという言葉が楽しいという形容詞だった頃に、この旗自体が楽しいので、ゲイの問題を明るく考えるのにふさわしいシンボルになったのです。小さな緑地に並ぶ金属の柱は、ユダヤ人や流浪の民ロマとともにナチのホロコーストの犠牲になった同性愛者を記念するモニュメントです。サンフランシスコの市議会議員に立候補したゲイの選挙事務所にもよりました。サンフランシスコのそのグループの人々は、我々をゲイと呼んでくれと他の市民に訴えている。時に市役所にも働きかけている。それどころか市政における最高の委員会の定員11人の中に1人送り込んでいる。ホモの場合の政治的な働きかけというのは、自分たちの夫婦にも男女の夫婦が受けているのと同じ法的権利を認めよ、さらにはそれを法文化せよと訴えているのがそれである。こういう現象もいかにも人口国家らしい特徴であると言える。他の国のゲイの場合考えられるだろうか。アメリカは全ての人が平等に作られていると言っていますが、私たちは連邦政府の保護を全く受けていないんです。私たちの地位や状況は他のアメリカ人とは異なっているんです。その通りです。私たちはマイノリティの行列に並ぶ最後の集団、この国で市民としての平等な権利を求めている最後のグループなんです。ここはゲイの活動団体が入るセンター。その団体の一つ、アワファミリー連合は、同性同士の結婚を法的に認めさせる運動を行っています。政府は正式に結婚している人々にはいろいろな権利や責任を認めています。例えば私は結婚していません。そのためパートナーと別れたら二人とも子供に会い続けることができなくなるかもしれないのです。それは正式に結婚していれば認められる権利です。また権利を与えられれば責任も生まれます。それはどんな時でも互いの面倒を見るということです。私たちは
他の家族と同様に子供を学校にやり税金を払っています。しかし政府の扱いは違うのです。私が生きているうちには認められると思います。これまで社会にも私たちのグループにも大きな変化が起きてきましたからね。私は45歳になりますが、自分がゲイだと気づいた若い頃、それは一生子供を持てないことを意味しました。でも今では20歳にもなれば子供を持てると判断します。このセンターの中には託児所も設けられています。養子をもらう同性愛者のカップルが増えているからです。すでに養子のいる同性愛者やこれから養子を取ろうとしている同性愛者のためのワークショップも開かれています。自分たちが同性愛者であることをどのように子どもに説明するかなど微妙な問題についてカウンセラーを交えて話し合います。他の国の場合は分かりませんが、アメリカではいろんな方法で養子をもらうことができます。その一つに公的なルート、つまり福祉関係の機関から養子をもらう方法があります。面白いのはその福祉関係のスタッフにとってゲイやレズビアンが大変ありがたい親になっているということなんです。なぜかというと、一般の夫婦があまり養子に従らない子供をゲイやレズビアンのカップルはこだわりなく受け入れるからです。そうですね、私たち自身偏見を体験してきましたから、それが良い出発点になっているんだと思います。アメリカはまだ白人中心の社会ですが、その中で白人でない人種の子供がどういう体験をしているのか、私たちは他の人たちよりよく分かっていると思います。サンフランシスコの郊外の町に養子を育てるゲイの父親の一人、カウフマンさんを訪ねました。長男のトミーは4歳、次男のサスは2歳、2人は本当の兄弟です。パートナーと別れ一人暮らしのカウフマンさんは男で一つで2人を赤ん坊の時から育ててきました。ええ、だから勉強しましたよ。実は私の母にもおむつの替え方を教えたんです。私が赤ん坊の時は布おむつでしたが、今は紙おむつの時代ですからね。とても面白い体験でした。時々他のお母さんたちと話すと、育児は大変で寝る時間もなく、ほとんど何も覚えていないと言うんですけれども、私には全てが楽しかった。特に赤ん坊の時はね、ちょっと大きくなると反抗したり悪い言葉を使ったりしますが、赤ん坊の時は本当に可愛いですよ。カウフマンさんは連邦政府の公務員ですが、自らがゲイであることを告白し地元の市議会議員選挙に立候補しました。この町の市議会が白人中心で多様性がないのが不満で、それを立候補の時に新聞記者に言ったら、でもあなたは白人の男性でしょ、あなたが議員になったらどう多様化するのと聞かれました。そこで私はゲイです、それは記事に書いてもいいと言いました。そしてみんなに公開したんです。ゲイの文化、ライフスタイルを公認せよ、法の下での平等な権利を与えよということがなぜアメリカだけで起こっているか。司馬さんがゲイの社会を取材しながら繰り返し問った疑問です。どうしてそのレズビアンゲイグループが今必死になって政治運動ということをやりながら認知権回復と、というと彼らとしては最後に残されたマイノリティだという言葉をよく使うわけです。
マイノリティというのはご存知のように、まず1960年代の黒人アフリカ系グループのマイノリティ、それはなんとか認知された。その後女性、それからヒスパニック系、アジア等々とあるわけですが、職業上の区別も差別もしちゃいかん。でそれに最後に残されたのがマイノリティ でそれで今までずっと年代なんとかそのマジョリティの中に入れてくれたマイノリティが使った政治運動の手法、国民啓蒙、それから政治プロセス、それから法廷闘争、この戦術は歴史から学んでやってるんですが、それがどうしてアメリカで効果を発揮するのかということなんですが、これは柴さんもおっしゃってたように、アメリカという社会は本気でその自由だとか平等だとか、本気で平等社会を作ろうと、作らないと国がバラバラになってしまうっていうのがマジョリティの人の考え方なわけです。ですからマイノリティグループ、虐げられたマイノリティグループが俺たちをどうしてくるんだということになれば、あれこれをほっとったんでは、その国の原理原則である、基本原則である基本的人権だとか、自分らのが欲しいと思っているものが崩れてしまうという恐怖心があるわけですね。ですから言論の自由だとか何とかを使いながらやっていくと、マジョリティが目を覚ますと。ワシントン州シアトル、緑と水に恵まれた美しい街です。鶴見さんは、もし柴さんが健在なら西海岸の旅の終わりにぜひこのシアトルを案内したいと言います。アメリカ人の中でどこに行ってみたいところ、住んでみたいところという、この頃特に若い人の間でのにアンケートを取ってみると、シアトルというのが少なくともベスト3の中には常に登場するようになっている。それは何だろうかというと、非常にまあそういういろんな人種、エスニックグループ等々も含めての寛容性もあるけれども、いろんな新しいチャレンジができると。でその企業の20世紀型の企業のやっぱりアメリカ代表するの2つ、私経営学の立場から挙げるとすれば、1つはマイクロソフトだし、それからスターバックス。シアトルは新しいビジネスを生む起業家の街です。コンピューター業界の寵児ビル・ゲイツのマイクロソフトもシアトルの郊外に本社を置いています。ここはシアトルのウォーターフロントにあるマーケット。わずか20年足らずでマクドナルドに迫る世界的なブランドに成長したコーヒーショップチェーン、スターバックスはここで誕生しました。スターバックスは長いカフェ文化を持つヨーロッパにも進出し、現在世界19カ国に5000軒近い店舗を構えます。その成功の秘密を専門の経営学の立場から鶴見さんはこう分析します。人間というのは住んでるところから働いてるところというのに普通スペース2つ持ってるわけですね。その間の中間スペースではなかなかその近代生活で癒しの場所がないというのは少なくともアメリカのだったわけで、これは最初そこを狙って人間というのはここで1日のうちに5分でも10分でも1時間でも自分その働き場所、それから帰ったねぐら以外のところで日中にそういう癒しの場所、仕事のちょっとした場所、パーソナルな時間を持てると、そういう意味である程度のそういうスペースをね、チン貸ししてるみたいな形ですよ、結果的には。それの中心がもちろん品質のいい美味しいコーヒーと、21世紀のいわゆるニュービジネス、ニューイコノミーのニュービジネス、ワールドクラスの普遍性のある、これも一つの僕はビジネスイノベーション、いわゆる技術革新だと思う。シアトルには恵まれた自然環境と仕事を求めてアメリカ各地から移住する人が絶えません。My husband works at Microsoft, so I moved up here to work. I work down here at the Columbia Tower. How long have you been here? Been here 2 years. Yes. Where were you before you came to Seattle? In Northern California. Northern California. And do you intend to stay in Seattle? I definitely intend to stay. I love Seattle. I love downtown. I live right downtown. Love the city. Seattle, it's beautiful. There's lots of people. There's lots of culture.
there's good weather some of the year, other times it rains a lot, and it's just it's romantic. And romantic. Yes, yes, it's very romantic. We were just looking at engagement rings. yes, well. Yeah, I like the Northwest. It, this, Ichiro and the Mariners. Yes. Well, what's we're all Mariners what's fans.走攻守三拍子揃ったイチローのプレーはアメリカ人に野球の面白さを再認識させ、2001年マリナーズの観客動員数は全米一になりました。イチロー現象というのは どういうことかということをいろいろ見ると、やっぱりアメリカ人としては自分らが一番その共通に楽しめる野球、アメリカの文化、それでアメリカ人であるというのを自分で感じさせてくれるもの、しかもシアトル地元のオラガチームということで、シアトル市民だと誇りに思うシアトルワシントンのあれだというのを感じさせてくれるゲームで、それを盛り立てたイチローと、でイチローの貢献というのでイチロー現象というのが出てきていると思います。何もイチローを支持しているというサポートしているのは日系人だけど、アジア系だけではないわけですけれども、アジア系にとってみても何も日系アジア人だけじゃないけれども、シアトルに住んでいる他のアジア人、韓国系中国系にとってみても同じアジア系と見て、イチローが入ってきてからシアトル そのマリーナーズの球場に足を運ぶようになったという人もかなり増えているわけですね。アメリカでは9月17日は市民権の日。1787年のこの日、合衆国憲法が正式に成立したことにちなんでいます。毎年この日、各地で新たにアメリカ国籍を取得した人々の宣誓式が行われます。多くの国々にあっては古代以来の文化が累積し、近代に入ってやっとその上に法が乗るようになった。アメリカだけが逆だった。広大な空間を法という網で覆い、次々に入ってくる移民に宣誓させ、その法に従わせるということで国家ができた。つまりは初めに法があり、後で人が来た。例えとして唐突だが、巨大な体育館のような国である。I am from Guyana, that is South America. I'm from Russia. I'm here in the country like 11 years. I'm so happy to become American citizen. Happy very much. God bless America. Tell me your name, where are you from? I'm from India. Now, why did you choose to become an American? Because we get all opportunities, freedom, you know, and free life. We are happy here. 法に誓って市民になれば、誰にでも平等な権利とチャンスが与えられる。この法で作られた人工国家アメリカはどのようにして生まれたのでしょうか。アメリカの場合、アングロサクソンが最初にここに来て社会の規範を作ったことが大きい。司馬さんはアメリカの建国神話、メイフラワー神話が生まれた東部の小さな町プリマスを訪ねました。
メイフラワー神話の主人公102人の聖教徒がイギリス国内での弾圧を逃れるため、わずか180トンの小舟メイフラワー号に乗り、新大陸に向けて出航したのは1620年8月のことです。102人は65日の航海の末アメリカに接岸した。メイフラワー神話がここに成立する。彼らは上陸に先立ち、戦場で重要な行事を行った。誓約書を作り、仲間の最初の砲としたのである。神の御前において互いに契約を交わすという一句で始まる誓約書には、これから皆で建設する植民地での自治のルールが次のように記されました。植民地の幸福を追求し、秩序を保つため政治組織を作り、必要に応じて正義公平な法律や命令を発し、憲法を制定し、公職を設け、それらに服従することを誓う。彼らは右の誓約書を作っただけでなく、全員が署名することによって相互に契約するということを行った。かつ正義公平な法に対して服従を誓った。法が主人になった。人はそれに対して服従を誓う。小さなアメリカがここで出来上がった。明日から上陸してここで村を作っていくんだと。その村を作っていって共同生活を始めるためには、村の政治、それから行政、いろんな共同作業の割り当てだとか、税金の取り立てだとか、それからもう一つは警察というか、悪いそれに触れる人が出てきたら、みんなできちんと公明正大に罰しようと、そういう政治と行政という村の、それからもう一つは警察、司法と、これは共和政体、いわゆる民主的に選ばれたそういう一つの国家づくり、小さな村への、それをメイフラワーコンパクトというのに書き上げて、でそれでみんなでサインしてやったと。でフランスの政治哲学者のジャン・ジャック・ルソーの民約論と、神から、その政治っていうのは王権真実説、神から与えられるもんじゃない、それから生え抜きの豪族が勝手に作り上げるもんでもない、みんなで、これが共和制なんですが、契約というかお互いの人間関係をきちんと法律的にルール化して、これで国づくりをしていくと。それよりも160年早いんですね。でそういう意味であって、アメリカでもその後の独立宣言、それからそれをベースにした最初の憲法と、そこにメイフラワーコンパクト、メイフラワーの契約というのが形態としても、それからもちろん哲学原理としても入り込むんで、そういう意味で本当にここはアメリカ法治国家、法が主人の国家というところから見れば、ここが建国の地ということになっています。聖教徒のアメリカへの移住はメイフラワー号の102人にとどまりませんでした。1629年から30年にかけて2万人もの聖教徒が移住、マサチューセッツ湾植民地を建設し、ボストンをはじめとする町を作りました。ボストンを訪れた柴さんは、この町をワスプの本拠地と呼びました。ワスプの W はホワイト、 A と S はアングロサクソン、そして P はプロテスタントの略、つまりイギリス系の白人でプロテスタントの信仰を持つ人々です。この町はワスプの本拠地である。1629年、英国のマサチューセッツ湾植民地として出発して以来の伝統を懸命に守っている町である。ところで、この1629年組が裏ぶれた流民でなかったことを認識しておかねばならない。英国における中産階級に属する人々が多く、何人かの法学士もいた。入職してわずか6年後にハーバード大学を起こした人々である。彼らは過度に宗教的だった。それには聖教徒をめぐるこんないきさつがありました。
16世紀、ヨーロッパで宗教改革が起こると、イギリスもその影響を受けてカトリックからプロテスタントの国になります。しかしその改革は徹底せず、カトリック的要素を多分に残していました。これに不満を持ち、純粋なプロテスタントの信仰を求めたのが正教徒だったのです。プロテスタントは教会を重視するカトリックと異なり、神と個人との直接的な結びつきを基本とします。そのため個人の尊厳や神の下での平等など近代的な精神を育むことになりました。正教徒の精神によってできたアメリカ東部社会の原型は世界の近代の開幕として感動的である。イギリスの植民地でありながら過去の伝統や慣習にとらわれない東部社会からは新しい知性が育ちました。タコを挙げて稲妻の正体を突き止めたボストン出身のベンジャミン・フランクリンもその一人です。やがて本国イギリスが強いる不平等な貿易と法律に耐えかねて自由と平等を求める独立の機運が高まり、イギリスとの戦争が始まります。その戦争の最中に起草されたアメリカ建国の理想を謳った独立宣言はまさに世界の近代の開幕を告げるものでした。我々は自明の真理として全ての人は平等に作られ、造物主によって一定の奪い難い諸権利を付与され、その中に生命、自由、および幸福の追求が含まれることを信じる。独立宣言で謳われた民主主義は、アメリカが分裂の危機にさらされた南北戦争という試練を経て、さらに深くアメリカ人に浸透していきます。その象徴が南北戦争の激戦地ゲティスバーグでリンカーン大統領が戦死した兵士を弔って行った演説です。人民の人民による人民のための政治。そこには民主主義の理念が端的に表現されていました。ですからアメリカ国民、これは小学校中学校、もちろん小学校は訳が分からないうちから暗記させられるわけですが、特に中学校高校のではこれを非常に3分ちょっとのまた格調高い英語でもあるんで唱和すると、声を高かに読み、でしかもそれによって自分たちがやっぱりいろいろ人種は違う、顔色も違う、性別も違うけれどもアメリカ国民なんだと、アメリカ人なんだということを自分に言い聞かせるための一つの理念と。首都ワシントンにある最高裁判所、その正面に刻まれた法の下での平等と正義は独立宣言に基づいた憲法の基本精神です。この日は10月の第一月曜日、今日から新年度の審理が始まるため早朝からテレビのリポートが行われ、傍聴に来た人々の列ができていました。憲法の番人、最高裁の審理は一般に公開されています。傍聴に来た主婦に出会いました。 What is U.S. Constitution to you? Sometimes it's very interesting to watch how it gets interpreted and how it gets changed. And you know, and what they're doing at the Supreme Court, they're looking at this document from 200 years ago and trying to make some subtle interpretation. So it's that part of it to me is fascinating. Right. Is how do you take an old document and make it relevant in today's world, and when you're arguing these subtle points. いわゆる司法の独立
これが確立されているのが民主国家でしょう。これを象徴するのが最高裁の判事であり、それ彼らが住んでいるのはこういうギリシャ神殿の殿堂であるんですから、これは神殿なわけです。アメリカを理解していただくためには、なぜ一般の庶民までが司法の独立、司法の浄化ということに関心を持って、それは自分らの飯の種、身を守ってくれるのが法律であるということを身に染みて感じているからなわけで、しかし自分らの監視が緩まると裁判官も司法もみんな腐敗、政治家も腐敗する恐れありというのを庶民の一人一人が身に染みて感じているというのが、やっぱり民主主義が機能しているというよりも本当に息吹いていると。この国の形はメイフラワー神話に始まる邦画主人の国アメリカ、それをアメリカの旅で司馬さんに実感させてくれた人物がいます。現在は東京で米国系企業の顧問弁護士をしているテーバーさんです。司馬先生は周りの人にすごく興味があるような印象は多分一番強い。それとその興味は表面だけじゃなくて、表面でなくてもすごく真面目なシンシアな興味がある印象は強かったんです。たまたまボストンでの夜、テーバー夫妻と食事を共にした。クラーク・テーバー氏は成り立ての弁護士さんである。ハーバードのロースクールに行き弁護士になった。高等学校は60年代の後半行ってて、あれはベトナム戦争との時代でした。私がもう非常にベトナム戦争に反対してて、政治 の運動に時々参加しました。時は弁護士が、弁護士の主な仕事が、憲法を守る、権利を守る印象をよくもらってて、高等学生の時代からいつも弁護士になりたかったんです。司馬さんは18年前のテーバーさんの言葉を印象深く書いています。なぜ弁護士になろうと思ったのですかと聞くと、クラーク氏はアメリカは法が主人ですからと答えた。さらにアメリカの政府は大統領という人間が主人ではなく法が主人ですから、だからやりがいがあると言った。職についてまだ初々しいだけにこの言葉は新鮮に聞こえた。遠い昔プリマスに上陸した人々の誓約書と正確にこだまし合う言葉であり、アメリカの神話は古い国々の神話とはこのように当然の違いがある。日米は太平洋を隔てた隣国でありつつ、互いに蜜をなめ合うような幸福な関係を持った歴史は時間的に極めて少ない。サンフランシスコ郊外にある日本人墓地。この墓地に佇んだ司馬さんは、ペリー来航に始まる日米交渉史に思いを馳せました。この墓地にいる死者たちの中で一番先輩は、1860年幕府の憲兵使節を乗せてこの港に入った咸臨丸の水夫たちである。皆名字はない。咸臨丸が日本に寄港した後も病人たちはこの市の海軍病院に残っていた。最初は日滝の峰吉が死んだ。37歳、長崎の人である。他の2機に比べて彼の墓碑が一段と立派な上、その墓碑名には日本皇帝の命によってこれを建てたと書かれている。皇帝とは将軍のことである。建立者は
S.W. ブルックスという人で、サンフランシスコ在住の貿易商だった。彼は極東の神秘的な弱小国に無限の愛情を持っていた。この墓地で風に吹かれていると、つい国家や国家間の運命を単純化してしまいたい衝動に駆られる。単純化とは、例えば以下のようなことである。ペリーさえ日本に来なければ、彼ら3人もサンフランシスコで死ぬこともなかったろうという他愛もない連想である。日本における幕末の騒乱はペリーのドア破りから起こり、15年後に明治維新が成立した。明治維新を善であるとすれば、ペリーショックの大きさは13世紀の元寇などとは比べ物にならない。墓地はそういうことを考えさせるのである。ペリーの来航からわずか7年後、幕府はペリーの黒船と同じ蒸気船カンリン丸をアメリカに向け出航させます。その船に乗り込んだ勝海舟、福沢諭吉たちは52日間にわたってサンフランシスコに滞在し、肌でアメリカを感じ取りました。司馬さんはアメリカから帰国した勝海舟と坂本龍馬のこんなやり取りを紹介しています。龍馬は問うた。アメリカの大統領というのは平素何を懸念しておられます？例えば下働き女の給料のことを心配していると海舟。この一言が龍馬の革命思想になった。後日長州藩革命派の代表の桂小五郎に言った。日本の将軍は歴代一度たりともそんな心配をしたことがあるか。要するに明治維新を動かした思想の重要な因子は数人の者たちがかすかに見聞したアメリカだったと言える。考えようによってはわずかな人間なんだけれども、それがサンフランシスコで感じたアメリカ経験、アメリカ体験というのが、その後の日本の明治開化、特にアメリカをある程度モデルにしながら、万民平等の一君のもとに万民平等の近代国家を大急ぎで作っていこうという雰囲気を日本に醸し出したというのは非常に、まあ歴史的に面白いことですけれども、日本人としてはある程度誇りにしていいと思います。アメリカ東部の町フィラデルフィア、独立宣言が行われるなどアメリカの初期の歴史で重要な役割を果たした町です。早くから工業の中心でもあったこの町は、アメリカの工業力が飛躍的に発展した19世紀末にその最盛期を迎えました。この時代にフィラデルフィアの造船所で働き、アメリカの底力を実感した日本人がいます。東大工学部を卒業し渡米した若い造船技師、増本宇平です。当時のアメリカの花形産業になりつつあった造船所に勤めた工学士増本宇平の回想には、時代の現場を見た人の感覚があって魅力的である。明治32年1899年、造船所に入った増本はロシアが注文した軍艦の製図室に回されます。私には当時のアメリカのたかが一式業で軍艦のような高度なものを建造できるのかという疑問があった。無論できたのである。その事情については増本の本を読むとよくわかる。製図室は造船所の頭脳であるはずである。でありながら純粋の米国生まれの人は極めて少なかったと増本は言うのである。それらのほとんどがまだ新規の移民だったのである。
旧国籍はノルウェー、ドイツ、イギリス、フランスなどでヨーロッパの先進国の技術者の集まりだったと言っていい。アメリカの技術が発達したはずだとは増本は書いていないが、読んでいて東方がそのように声を上げざるを得ない。増本の回想は下宿生活についても触れています。わずか週5ドルでありながら食事がよく、日曜日にはケーキがついたのである。日曜日の朝、ピーチケーキレディーミスター増本と開花から叫んでくれるのが何とも言えぬ楽しみだった。この豊かさは明治の東京にはない。米国の労働者が世界中で一番幸福であると増本は言うのである。食べ物でアメリカの豊かさを実感する、それは1958年留学のため渡米しサンフランシスコに上陸した鶴見さんの体験でもありました。着いた夜、友人の家族と一緒に歓迎の晩餐ということでレストランに連れて行かれて、そこで出てきたのがステーキなわけです。あんまり大きいのでこれが一人分ですかと言ってみんなから笑われたのがあるわけですけれども、しかもそれが日本の当時の円で換算してもべらぼうに安い、私のアルバイトでもこれなら日本でこの値段なら食えたなと思ったのを思い出します。いずれにしても昔から賃金が高い、ヨーロッパに比べて、古い国に比べて、しかも食べ物がうまくて安い、しかも自由である生活が、ですからみんなアメリカに憧れてアメリカンドリームを追っていろいろ移民がやってきたというのも分かります。1904年日露戦争が勃発、日米の間に親密な関係が生まれます。この間の事情を司馬さんはこう書いています。陸戦において日本は疲労しきっていた。そのことを誰よりも軍の指導者がよく知っていた。彼らは可憐なほどに小国主義者だった。つまりロシアを滅ぼすなどという妄想は1ミリも持たず、極東の極地戦における判定勝ちを望んでいただけだった。判定勝ちには無論強力な審判官が必要だった。日本はその役割をアメリカ大統領であるセオドア・ルーズベルトに開戦の時から期待していた。そのルーズベルトの日本観に大きな影響を与えた本があります。彼に日本を印象付けたのは新渡戸稲造の英文の著作武士道だった。刊行早々これを読み、60部ほど買って友人たちに送ったと言われている。ルーズベルトの武士道に対する共感、それはどこから生まれたのでしょうか。ルーズベルトのひ孫トゥイードさんはこう推察します。それはルーズベルトが若い時、当時フロンティアだった西部に行き、カウボーイたちから人間としての生き方を学んでいたからだというのです。カウボーイや武士道に関する本を読むと、互いに非常に似ていたことが分かります。例えば両方とも音楽や詩を大切にしました。特にカウボーイとしての生き方の規範が武士道の道と似ていたんです。弱い者を助けること、名誉を重んじること、いつも真実を語ること、家族や仲間を助けること、そうした生き方の規範がカウボーイにはとても強く生きていました。日本の働きかけに応じたルーズベルトは、講和に冷淡だったロシア皇帝を説得、日露双方を交渉のテーブルにつかせることに成功します。会場にはアメリカ東部の小さな港町ポーツマスが選ばれ、講和会議が始まりました。ロシア側の代表はウィッテ、日本側の代表は小村寿太郎。世界の目が集まる中で交渉が始まります。しかしその主役2人は体格も性格も正反対でした。小村は
風采が極端に上がらないばかりか地味で緊直で、しかも新聞記者嫌いだった。会議中ウィッテは演劇作家であり演出家であった。俳優も兼ねた。観客は新聞通信の記者たちだった。当然彼らの記事はロシアびいきになり、アメリカだけでなく世界に流された。私は新聞の操作などやりたくない。小村は外交は誠実以外にないということを口にも出し貫きもした。日露双方にとって大変難しい交渉でした。ルーズベルトは直接表には出ませんでしたが、裏で動いていたんです。裏でコントロールしていたのは彼でした。本当に微妙で予断を許さない交渉でした。最後の最後になって交渉が成立したのは日本代表の個人的な勇気だったと思います。ロシアは全てそれに従うしかなかったのです。ある日日本代表が日本政府に状況を伝えたら、中断しろ、帰ってこいと言われました。彼らはそれを無視してもう一日残りました。素晴らしい決断でした。その次の日に条約は結ばれたんです。小説「坂の上の雲」で日露戦争を頂点とする明治を描いた司馬さんは、自分の作品の世界に戻っていくような気分でポーツマスを訪れました。私の運も良かったが、アメリカ人の親切さに感じ入った。ポーツマス条約の調印の場所を探していた司馬さんは、町の人々から親切な案内を受けたのです。その時司馬さんが案内された町の有志が運営する小さな図書館です。おお、いいですか。 Good afternoon. Good afternoon. Yes, I'm Peter Randall. 図書館のメンバーの一人、写真家で郷土史家のピーター・ランドルさんは17年前の司馬さんの訪問を覚えていました。非常にフレンドリーで明るい方でした。喋るときは腕があちこち動いて、いろんなことに対して興味と情熱を持っていた方です。特に小村について、そのテーブルを囲んで話しました。30分ほど通訳を通して話したんですが、小村のハーバード大学での体験やとても苦労したこと、そして小村が日本に帰ってからどうなったかなど、いろいろ教えていただきました。人口2万の小さな町ポーツマスの人々にとって、世界の注目を集めたポーツマス講和会議は忘れることのできない出来事でした。ポーツマス条約の交渉が行われた時、町の人々はとても興奮しました。ポーツマスは国際的な町でしたが、日本人を見たのは初めてだったと思います。一方ロシアは当時世界最大の国でした。その日本とロシアがポーツマスの町に来たのですから、きっと大変な刺激を受けたと思います。しかも今では考えられませんが、ロシアや日本の代表が道を歩いたり、町をぶらついたり、教会に行ったりしていたんです。日本側の全権小村寿太郎はポーツマスの人々にも強い印象を残しました。条約にサインした時もテーブルにいろんなペンがあったんですが、ウィッテはそのどれも使わず、ポケットからペンを取り出しサインすると自分のポケットにしまいました。小村はいろんなペンの中から1本を選んでサインしました。そして造船所で働いていた職人の子供で、昼休みなどに会議場によく来ていた男の子がいたんですが、小村はその男の子にペンをあげました。ポーツマスの人々はそういうことを決して忘れませんでした。小村の人となりを語るものに、ポーツマスのあるニューハンプシャー州への寄付があります。会議が終わると
日露両国の代表団に終始心配りをしてくれた州知事のジョン・マクレーンに小村は1万ドルの寄付を申し出たのです。この日本慈善基金はその寄付から生まれました。案内書によると同基金は1980年の段階では約4万ドルに達しているとある。小村寿太郎の誠実さはこういう形でニューハンプシャー州で生き続けていたのである。ポーツマスにある海軍基地、講和会議はこの基地の中の建物で行われました。講和会議の時、日本の代表団が控え室として使っていた部屋が展示室になっています。日本側全権、小村寿太郎が座った椅子です。この椅子は司馬さんがポーツマスを訪れた時は町の図書館の物置に保存されていました。覆いを取ると樫材の回転椅子が現れた。革部分もさほどに古びておらず背に真鍮板が貼られていることに驚いた。 The chair was occupied by Baron Komura in his private room と刻まれている。さらに会議場における Komura の椅子も保存されている。この2つにこもごもかけてみた。かつてここに座った小村は小柄で痩せていた。4尺7寸 1.43 メートル弱しかなかったという。小村の不思議さは小ささを感じさせないことだった。珍奇な性格で周到な思考力を持ち、ロシア側も他の者もまずその精神を感じたと言われる。まあ感無量ですよね、これ小村寿太郎が交渉をしながらした時の座ってた椅子という。28日間の講和会議の間、日本とロシアの代表団が泊まっていたホテルです。私はポーツマスの町でポーツマス条約について考えている。特にその後の日本を荒々しく変えてしまったことについてである。無論条約そのものの罪ではない。武士道にカウボーイの精神を見たセオドア・ルーズベルト、そして米国人の魂は神聖の武士の魂である、名誉と義教の念に満ちていると語った小村寿太郎。日米のリーダーの共感が実を結んだポーツマス条約は、日米が味わった束の間の蜜月時代の象徴でした。ニューヨーク、最もアメリカらしく、そして最もコスモポリタンな街です。この街を訪れた司馬さんがまず注目したのが女性の足元でした。ニューヨーク人はどうやら安直を好むらしい。 OL らしい人の足元もハイヒールであることは稀だった。通勤の混雑の中では足元がしっかりしている方がよく、オフィスに入るとそこが彼女たちの舞台であるためにハイヒールに履き替える。日本では逆であることが多い。都会人らしい安直さはサラリーマンや OL の昼食からも伺われます。付近に軽食堂がないわけではないが、昼食のような軽い食事のためにいちいちテーブルクロスのかかった席についてウェーターと対応するのは不経済だし面倒だという感じなのである。ニューヨークの雑踏に身を置いた司馬さんは
その感想を旅の同行者にこう述べたといいます。やはりニューヨークやね、いろんな顔が歩いている。多民族国家の生々しさを改めて思います。アメリカにいるほとんどの民族が祖国とその文化を持っているわけでしょう。アメリカは大変ですな。ワスプ、つまりプロテスタントのイギリス人の入植で始まったアメリカは、その後プロテスタントのヨーロッパ人を次々に迎えました。そして19世紀に入るとアイルランド、イタリア、ポーランドなどカトリック国からも大量の移住者を迎え、その多様性を増していきました。五番街にある聖パトリック教会、このアメリカ最大のカトリック教会を建てたのはニューヨークに住むアイルランドからの移住者でした。司馬さんはこの教会の近くにあるホテルに泊まったことから、アイルランド系の人々とその祖国について思いを巡らせました。人口は約470万である。わずかこれだけの人口の祖先が偉大なアイルランド文学と豊かな演劇史を生んだのである。18世紀スイフトによって書かれたガリバー旅行記を知らない者はない。アイルランドのことを明治の日本人は敬愛を込めてアイルランドという美しい漢字を当てはめた。しかしアメリカに渡ったアイルランドからの移住者はカトリック教徒だったため、プロテスタントのワスプから差別され、長く社会の下層に甘んじなければなりませんでした。アイルランドからの移住者の多くが船の着いたニューヨークにとどまったため、今もこの町にはアイルランド系の人々が多く住んでいます。Well, I'm not from New York. I'm from West Virginia, and my daughter lives in New York. But I feel, you always feel Irish when you go to church. And when you're in New York, you feel even more Irish because there are so many native Irish folk here. Can you tell me when is it that you feel Irish? Family dinners, especially family dinners. Like what part of it can you tell me? Irish families very much enjoy eating and drinking and...The better parts of life, sometimes drinking more than eating. アイルランド系の人々に関心を持つ司馬さんはアイリッシュバーにも足を運びました。壁に飾られたケネディ元大統領の写真、アイルランド系市民の間から生まれたヒーローです。アイルランド人は酒を好む。ニューヨークにもアイリッシュバーがたくさんあり、夜ごとにぎわっている。酒場といっても西武駅の居酒屋を大きくしたような店で、立ち飲みの床面積が広く、タバコの吸い殻は自分の足元に落とす。会話は大声でないと互いの鼓膜に届かない。ただカウンターの内側だけは祭壇のように静かである。アイリッシュバーでの司祭はバーテンだという話を聞いたことがあるが、まことにそうだった。司馬さんにアメリカ人と文化という問題を深く考えさせた人物がいます。共にニューヨークを歩いた日本文学を専攻するポール・アンドラーさんです。コロンビア大学のポール・アンドラー助教授はまだ30代である。ドイツ系にしては髪も瞳も黒い、鋭角的な容貌とジーパンの似合うスリムな体、歩き方が昔の江戸っ子のように稲瀬なのである。司馬さんはアンドラーさんの家に招かれた時の様子をこう書いています。家はコロンビア大学の所有にかかる重厚なアパートで、1906年に建ったという。80年ほど経つというのに外観も玄関もゆったりと落ち着いている。ここのエレベーターは昇降機と呼びたいほどに型が古い。昇降機は19世紀末マンハッタン島の必要の中から生み出された。
アンドラーさんの妻、ミアさん、日系三世です。What do you remember about his visit? Anything just it has stayed with you? Well, it's 私たちには息子が3人いますが、その時はまだ小さかったんです。子供たちの祖父は早くに亡くなってしまったんで、子供たちはおじいさんという存在に接したことがありませんでした。ところが司馬さんがお見えになりましたら、落ち着いた雰囲気がまるでおじいさんのようで、子供たちは司馬さんを囲んで絵を描いたりしたんです。司馬さんは文明の国アメリカにあって、アンドラー一家が文化を大切にしていることに感銘を受けました。アンドラー家に小学4年を頭に3人の子息がいる。アンドラー夫妻はまだ若いが、カトリックの信仰と習慣を祖父の時代と同様に守っている。さらには毎週一家を挙げてフィラデルフィア市のドイツ系2世である母親の家へ行く。このことはドイツ系3世であるアンドラー助教授の優れた知性によるものだろう。アメリカ文明はさまざまなことを保証してくれるが、しかし人間を育てたり精神の安らぎまでは与えてくれない。それを人間に与えるのは文化だと信じているのに違いない。特に日本文学を専門としているだけに、文化というのは地球のようなものだということを知っているのである。アメリカ人と文化、それは司馬さんが旅の間終始問い続けたテーマです。アメリカ、特にニューヨークのような都市の一番いいところは、人々がそれぞれ固有の文化や言葉などを持ち込んだときに何が生まれるかを如実に生き生きと示していることです。私自身はフィラデルフィアで生まれ、労働者階級の住む下町で育ちました。父は市の刑事でした。一方、妻の家系は太平洋の向こうから来ました。そして第二次大戦中、妻の家族はとても辛い体験をしました。お父さんが収容所に送られたのです。二人はシカゴで出会いました。妻はフランス語、私は日本語を勉強していて、フランス語の授業で出会ったのです。それで文化の交換といいますか、私は妻からヨーロッパ文化について教わり、私は妻に日本文化についていろいろ話すんです。私たちはハーレムの教会に行ってるんですが、その教会で黒人でない信者は私たちだけです。でもその教会の方が、以前に通っていた教会よりずっとアットホームで居心地がいいんです。白人、ヨーロッパ系の人が通う教会より気持ちよく遠慮なくいられるんです。私は聖歌隊にも入ってるんですよ。Why are you conscious of this? Being American or values that our children would go to. 子供に近所の公立の小中学校に通わせることが大事だと思い、そうしました。そこには大学教授の子供もいますし、労働者階級の子供も、ハーレムから来るアフリカ系アメリカ人の子供も、ラテン系の子供もいます。いろいろな子供と一緒にいることが子どもたちにとっては大切で、それ自体が教育の一部だと思います。本で学ぶことだけでなく、生活の肌触り、現実的な世界の性質を分かってほしかったのです。それが司馬さんがおっしゃっていた文化なのではないでしょうか。例えば、人々の喋り方とか服装とか、そうしたものを勉強してほしかったんです。それによって自分たちは恵まれているということを知るだけではなく、世界の多様さを知ってほしかったんです。そのようによくよく考えた上で決めたことなんです。
司馬さんはアメリカ旅行中、常に少数者を通して社会を見ようとしました。その司馬さんの前に立ちはだかったのが黒人の存在でした。ただ黒人がいる、この巨大な存在ばかりは一回の旅行者の手に負えるものではない。彼らの先祖は誰一人自ら望んでこの地にやってきたわけではなく、奴隷としてきた。アフリカでのことは全て白紙になって、アメリカ南部の農村から彼らの伝承が出発しているのである。そのように考えてくると、アメリカの黒人こそ他のエスニックとは違い、アメリカ特に南部を故郷とする生粋のアメリカ人ではあるまいかと思えてくる。ハーレムはセントラルパークの北側に広がる広大な街区で、世界に名だたる黒人街である。ハーレムは19世紀末の良き時代のニューヨークでの高級住宅街だった。20世紀に入り、やがて世界大戦が起こって、アメリカが戦争景気で大いに沸いた。急速に労働力が必要になり、労働市場を求めて黒人たちがどんどんこの街に来て、いつの間にかハーレムに住むようになった。一つの部屋を借りるや、たちまち大家族が住み、子供が路上にあふれた。白人の神経は人間の群れが盛り上がっているような環境に耐え難くできている。白人たちが逃げ出した後、借り手がないまま家賃は二束三文になった。このため、さらに黒人がやってきて、ついに広範囲に彼らだけの街になった。私どもは幾度も暴動の洪水が起こった黒人の街を歩いている。歩道脇に暗緑色に塗られた鋳物の大きな消火栓が立っていた。消火栓こそ白人支配の象徴に見えたのかもしれなかった。これを壊したり開いたりして大噴水を作り上げた。しかし今この街は消火栓が締め直されたように静かである。といって暴動がないだけで、他からこの町に来る者が安全であることではない。どの街路を見回してもよそ者は私どもだけだった。司馬さんがハーレムを訪ねたのは、黒人の経営するレストランで食事をするためでした。広い通りに面していて、シルビアズという看板が出ていた。シルビアさんとは女性の名である。伝統の下で数人の年配の黒人がそれぞれ孤独に食事をとっていた。司馬さんの訪問から17年の時が流れた今、店は黒人や白人の客であふれていました。アメリカというのは変わった国で、アメリカ料理という店が全米に一軒もない。やってきた娘さんに、これはどこの料理ですかと聞いてみた。サウスカロライナの料理ですと答えてくれた。司馬さんが頼んだ料理、ショートリブオブビーフ、あばら肉の煮込みです。おいしい、家庭料理です、田舎料理。初期アメリカに移住したイギリス人は法と教育と信教をこの地に持ち込んだが、料理は持ち込まなかった。ハーレムに来てようやくアメリカの家庭料理を食べることができたというのは、皮肉でもあり象徴的でもある。黒人にとってその故郷はアフリカというよりアメリカ南部であるということである。繰り返すようだが、黒人こそ生粋のアメリカ人ではないか。レストランの創業者シルビアさん、アメリカ南部サウスカロライナの出身です。もちろんです。うちは農家だったんですが、昔の建物が残っているんで、子供や孫たちと一緒に年2回帰ります。クリスマスとレイバーデーにね。
孫も大勢いるんですが、全員が帰ってきて閉めていた古い家を開けてごちそうを食べるんです。店が繁盛するようになったのは、旅行会社がハーレムを見たいという団体客を運んでくるようになったからだそうです。今では缶詰や料理の本まで出し、商売はますます発展しています。ここはハーレムの中心街。かつての寂れた姿はなく、ニューヨークの他の街と変わらないショッピングセンターや店が並んでいます。もう通るときはちゃんと自動車のドアを閉めて大急ぎで駆け抜けてるという感じだった。降りてこんな散策しようなんて気分には絶対ならなかったですね。あのお店なんかは当時はどうだったんですか？いや、お店そうですね、これあのハーレムの目抜き通りですけれども、これほとんどの店が閉まってたんです。今新しい店も開いてるし、当然この後ろ新しいショッピングセンターなんかもありますけれども、こんなのはもうもちろんないし、その可能性さえなかったわけですね。これやっぱりアメリカの復元力、自浄力、経済的な復元力じゃなくて、それを可能にする人種平等をある程度進めていくと、雇用機会をどんどんアフリカ系にも、から教育の機会均等をどんどん進めていくと、そういうのが集まって自浄力を持ってるわけですね。まあ、その結果がこのハーレムの今日の目抜き通りのにぎわいです。こういうことはもう、そう、10年ほど前はもちろんのこと、5年ほど前もありえなかったです。この社会の若々しさは、この多様さと様々な要因による移り変わりの激しさにあるのではあるまいか。ニューヨーク滞在中、柴さんはウォール街に近い世界貿易センターを訪ねています。107階にあるレストランからニューヨークの夕日を見るためでした。大きなエレベーターがジェット機並みのスピードで登っていく。乗り合わせた誰もがこの小さな恐怖を分け合った。機嫌のいい一人のアメリカ紳士が私ども日本人の顔を見て、新幹線と笑いかけた。同乗の男女が笑い声を立てたことで、互いの軽い恐怖が吹き払われた。柴さんが訪れた世界貿易センターは、2001年9月11日のテロ攻撃によって跡形もありません。その日、ニューヨークの自宅にいた鶴見さんは、日本の知人からの電話で事件を知りました。私としては何ができるかと、で早速あの私の近くのホワイトプレーンズという町がありますけれども、そこに赤十字の病院がありますから、そこに献血やってるのかという提案したら、やってるけれども、まあ、普通も今普通ならもう4時間ぐらい待ちだと行列が並んでる、同じように考えたアメリカ人も多かったと思うんですね。僕らの同僚ももう申し合わせたように同じような行動をとって、でこれは市民同士も似たような形で、自分では何をできるんだと、私として何ができるんだと、もちろん炊き出しに協力するとかいろいろあるけれども、そういうことを考えて始めて、そこでそれまではそういうことを考えたこともなかった人間がね、そういうことをまあ考えさせられたというのが、まあその当日以降のアメリカの様変わりというか、そういう雰囲気だと思います。グラウンドゼロにはアメリカの悲劇の現場を確認しようと各地から人々が訪れます。これはあの15人の消防士が亡くなった消防署でボランティア活動をしている女性に会いました。プライドオブミッドタウン、You said engine 54, right, yeah, the Pride of Midtown. Pride of Midtown, yes. Lost 15 guys, you know, ground zero.
And you said you adopted that. I mean, yeah, it's a neighborhood or your association? Just by coming up here, you know, after it happened, and we wanted to know where there was a firehouse, we could go and help, you know. Mm. So we went up and found this firehouse that lost 15 guys, and then I started baking for them, you know, today. Mm. Has anything changed about the Americans' attitudes, or way of life, their views of the world, or et cetera, after 9/11? I think people are more aware of what's going on in the world now than they were before. They're paying more attention. I think that it's made people listen more to the president and want to do the right thing. I feel bad when people don't support the president. Yeah. That upsets me. Yeah. I think, I suppose it has brought some people closer together, but I had a slightly different perspective being outside when I was out of the country. Yeah, I think at first it sort of brought everyone together, but then it had a tendency to sort of push people apart because people didn't understand the amount of grieving that was going on in the U.S., and I think it was hard for them to understand why the patriotism was so sort of outward-facing. So in some ways, I think, it's brought people together, but in a lot of ways, I think it's made a good part of the rest of the world sort of dislike the U.S. That's maybe a strong word, but Yes. 9月11日のテロ事件はこれまでになくアメリカ人を結びつけました。しかしテロ事件はまたもう一つのアメリカの姿も浮かび上がらせました。アメリカ的善意という国家を超えた世話好きも理解できる。誰に頼まれることもなく世界の世話を焼かねばならないと思っている。さらにはその善意が容易に世界性を帯びるという面白さもわかるのである。またそのアメリカ的善意が無邪気なほどに戦闘性を帯びるという面をも含め、世界史上こういう国がかつて存在したことがなかった。2002年11月の中間選挙を前にブッシュ大統領がイラク問題について異例のテレビ演説を行いました。Saddam Hussein's actions have put us on notice, and there's no refuge from our responsibilities. We did not ask for this present challenge, but we accept it. Like other generations of Americans, we will meet the responsibility of defending human liberty against violence and aggression. ニューヨークタイムズに載った反戦の意見広告です。街で反戦キャンペーンを行う市民団体の姿も見かけるようになりました。そうしたアメリカと日本はどのように付き合っていけばよいのか、鶴見さんは古くからの友人、マサチューセッツ工科大学教授のジョン・ダワーさんを訪ねました。日本現代史を専攻するダワーさんの著書「敗北を抱きしめて」。日本の戦後を描いたこの本は2000年のピューリッツァー賞を受賞しました。つい先週内務省の会議に呼ばれたんですが、そのテーマは現代日本におけるナショナリズムというものでした。そこで私は、日本のナショナリズムですって、今は日本よりアメリカの方がずっとナショナリスティックじゃないかと言いました。世界で今一番ナショナリスティックなのはアメリカなんです。私たちは今新しい帝国主義の時代を迎えようとしています。しかし帝国はたった一つ、アメリカだけです。つまりこの帝国主義にはアメリカという帝国しかないんです。 So what should Japan do that the Japan's interest or world interest have diverging, have been diverging from that of the United States for some time, economic, political, military, but the two nations certainly shouldn't be fighting
But the Japan should carve out its own positions and hopefully at margins perhaps the holding check the United States the unwise economic and other expansionist tendency. Well, I その点は賛成します。アメリカは一方的で身勝手な国になっています。アメリカは世界の中でも視野の狭い国になり、自分の利益しか見ていないのです。アメリカにとって良いことは世界にとっても良いことだと思い込んでいますが、それは間違いです。今アメリカはイラクとの戦争に取り憑かれています。その話をしますと、アメリカはサダム・フセインの兵器に国民の目を向けようとしていますが、その目的は石油を支配することにあります。本当の目的はアメリカがいかに石油や資源を支配するかにあるんです。アメリカの一方的な考え方は環境にとっても大変危険です。アメリカはただ石油が欲しい、環境のことなど全く考えずにより大きな車を作りたいんです。昨日も車を運転していたら、前を走る SUV にアメリカの国旗が2つついていて、バンパーのステッカーにブッシュにしてよかったと書いてあったんです。ブッシュにして石油を使い放題できてよかったとね。日本の話をすると、最近の動きを見ていて、日本はアメリカに固執しすぎるんじゃないかと思います。司馬さんは皆がアメリカのようになりたがるとおっしゃっていましたが、日本はアメリカのような国ではないんですから、アメリカのようになろうとすべきではありません。むしろヨーロッパの国々と自分を比較すべきだと思います。アメリカの資本主義では勝負に勝った者が利益のすべてを手にします。企業のトップが労働者の何百倍もの給料を取り、ヒーロー扱いされますが、それはおかしい。ヨーロッパでは社会民主主義の伝統があって、政府は恵まれない人々の面倒を見ます。この伝統は日本にもあるものです。ブッシュのカウボーイ的な資本主義と帝国主義では先に打った方が勝ちです。それは大変危険で、アメリカ本土での戦争の体験がないからこそ言えることだと思います。それにしても9月11日のテロのトラウマはすごすぎます。世界で爆撃の苦しみを受けた国はアメリカだけという感じです。しかし日本やヨーロッパは戦争の苦しみを知っていますから、戦争が最後の手段でしかないことをよく理解していると思います。日本は勇気を持って他の国と連帯し、アメリカの一方的なやり方に対して発言すべきです。もちろんこれまでの関係を壊さずにです。日本はアメリカと親しい関係を持たなければなりません。しかしいつもはいはいとうなずくだけではダメです。21世紀に生きる君たちへ、司馬さんが未来を担う子どもたちに残したエッセイです。歴史から学んだ人間の生き方の基本を述べたこの本は、司馬さんの友人であるドナルド・キーンさんたちの手で英訳されています。アメリカ素描の後をたどる旅の終わりに、アメリカの子どもたちと共にこの本を読むことにしました。ここはハーレムにある中学校、ポール・アンドラーさんの妻ミヤさんが教えている学校です。This is Professor Tsurumi.
He teaches economics at Brook College, and he was a very good friend of the writer whom we're going to discuss today. And the one you are going to hear. この本で司馬さんは人類の歴史から学んだ自然との共生や鎌倉時代の武士から学んだ自分に厳しく相手には優しくという自己の確立を進めています。 To you who will live in the 21st century. I have been a writer of historical fiction. 私は歴史小説を書いてきた。もともと歴史が好きなのである。両親を愛するようにして歴史を愛している。さて君たち自身のことである。君たちはいつの時代でもそうであったように自己を確立せねばならない。自分に厳しく相手には優しくという自己を。人間は社会を作って生きている。社会とは支え合う仕組みということである。このため助け合うということが人間にとって大きな道徳になっている。助け合うという気持ちや行動のもとのもとはいたわりという感情である。いたわり、他人の痛みを感じること、優しさ、皆似たような言葉である。この三つの言葉はもともと一つの根から出ているのである。この根っこの感情が自己の中でしっかり根付いていけば他民族へのいたわりという気持ちも湧き出てくる。君たちさえそういう自己を作っていけば21世紀は人類が仲良しで暮らせる時代になるのに違いない。司馬さんがメッセージを送った21世紀は不幸にしてアメリカを襲った同時多発テロによって始まりました。子どもたちは司馬さんのメッセージをどのように受け止めたのでしょうか。So even after what happened at the World Trade Center, like he's still saying like to be strong and like don't let that bring you down. I think he would feel like kind of sad, like how could this happen, and we should be like people who should respect each other, and like this doesn't like represent us, and that this is like the opposite of what we should be doing for each other. Good. He's certainly just the presenting his view of leadership.Leadership has be the person who is compassionate. You have to be like social with everybody else. So that shows good leadership, that you know how to lead everybody. You are with them. You don't want to be the boss of them, but you want to be like with everybody on the same level. So you can like talk with them and like share ideas. Be like worry about yourself, worry about other people. Okay.I give you all A plus for not only the comprehension, understood very well. So thank you very, very much. アメリカ人は陽気である。で、なぜ民族がたくさん寄ってくるかとなると、政治が安定してて食える大地と。そこには古来から大陸だって中国だって異民族が来て、異民族との切磋琢磨で新しい文明ができていくんだと。文明っていうのは変に文化とか文明っていうのは観念的に純粋を目指した途端に劣れるっていうのは私も言い続けてきてるわけですけども、司馬さんはそれを的確に掴んでられて、しかも常に沸騰させながら民族間のいろんな葛藤も沸騰させながら、次にはそれも吸収して発展していくアメリカと、これは今度の旅行で私も確認できました。人類史上久しぶりの大文明をわずか200年余りで作り上げたアメリカ。司馬さんにとってそれもまた人類の歴史の一コマと映っていたのかもしれません。アメリカ祖廟の後書きに司馬さんは書いています。私は輪廻の信者ではないが、人類というものは国々にあって離合しつつ長い旅をしていくものだという実感を今旅を終えて吹き上げてくる谷風の中で感じている。意味もなく滅入りたくなるような気分と、一方人間というものはしたたかなものだという自らを励まして朗らかになろうという元気が表裏同時に湧いてくる。
すごい。地球環境、企業の挑戦は来月23日の放送です。